サブカルドン。サブカルチャーを愛する人々にスポットを当てて、きみともキャンディーがお話を聞いていく番組です。きみともキャンディーの久保田絵里です。そして今回のゲストは劇団サンママのしょうこさん、じゃん。そしてヘイコさん、じゃん。そしてレイコさんにお越しいただきました。3人揃ってサンババです。イエーイ、よろしくお願いします。お願いします。結構あの変わった名前ですかねと思ったんですけど、昭和、平成、令和から来た名前なんですよね。はい、そうです。それってなんで私が昭和ですとか私が令和よとかなんかこう決めたのあるんですか？そうなんです、昭和の昭子じゃあ一緒？平成の平子、平成生まれではないですけど。待って、令和なら私は何歳？もしかして5歳？いや、2歳でしょ。まだじゃん。まだ先週何歳？2歳で。2歳じゃん。1歳。いっちゃい。いっちゃい。そんなわけないやろ、こんなだけのシワ貼って。ひどい、ひどい、ひどい。幸せだからこれだけの顔が、ね、あるのね。うんうん、まあ、まあ、いいね、そういうことにしとこう。で、サブカルドン史上、一番キャラの濃い。本当に。びっくりする。あの、裏であのお話ねさせていただいてた時もずっとこのテンションなんですよ。本当に元気が良くて、で今さっき集合写真も撮らせていただいたんですけどね、なんか写真の撮り方もみんなそれぞれあれはいつからこう染みついたとかあるんですか？監督というかマネージャーがカエルちゃんがね、カエル所長って言うんですけど、もうあのそんなんじゃダメだ、面白くない、ほら本気出せとか言ってすっごいお尻叩かれるんですよ。普通じゃダメ。そう、普通じゃダメ、ダメ。そしたら今日 もうこのラジオもラジオもサブカルドの YouTube も普通じゃダメって言われてきたんですかね。はい、そうです。個性を十分に立たせなさい。なるほど。そしたら、その昭子、平子、玲子っていうのはキャラクターですか？そうですね、キャラクターですね。一応自分がどういうキャラクターでいようとかってあるんですか？はい、はい、お姉ちゃん、昭子さん、昭子さんは、頂さんをやってたっていう設定になっております。あ、頂さんをやってたっていう設定なんですね。はい、はい、大金持ち。それで、まあいろんなことをやって、うん、事業が、まあだから頂さん以外のことをやって事業が成功して大金持ちになった、はい、でも貧しかった時のことを忘れないように、うん、この今つなぎね、うんうんうん、そう、あの掃除派遣の方で金持ちということを忘れないためにこういうところで世間のゴミを掃除してます。すごい、キャラの設定がめっちゃ細かい。すごい。しかも派遣会社の掃除の派遣会社なんですね。お掃除派遣なんです。掃除派遣そこまであるんですね。はい、なるほど。そしたら平子さんは、平子は、元は学校の先生なんです。お、あの夫も学校の先生で、はい、子供もこういい子にいい子に育てようと思ったんだけど、どこ土地狂っちゃったかちょっとこう引きこもりになっちゃって、はい、そこで私も学校の先生やってる場合じゃないわと、うん、いうことで、子供の面倒も見ながらどっか外に行かないとちょっと自分の中でも困るなと思って掃除の派遣の会社に行って皆さんと出会ったという。なるほど。すごい、なんか奥が深いですね。すごい、レイコさんまでのハードルが上がってますけど、レイコさんやっぱ一番飛び抜けたキャラクターがあるんですかね。ですかね。レイコは、はい、一応お堅いお家に生まれたんですけど、はい、公務員の。でも昔からの夢はアイドル。そして、はい、アイドル応募のチラシを見つけて3人で、うんうん、ねえねえ出よう出演しようよ優勝しようよっていう感じで、はい、踊って歌って楽しむというもうギャップを
ギャップが、はい、見せたいですね。で一番のおバカキャラでございますですね。もう、もう伝わりますね、すごい。でも玲子さんに一つ疑問を抱いたのが、いっちゃいなのに昔からアイドルになりたかったんですねそこが一点ちょっと気になったんですけど。本当だ、生まれたばっかりなのに、あ、前世の記憶かななるほど、まあ、前世の記憶、うん、新しいキャラ、新しくキャラがちょっとできましたね、はい、これってなんかストーリーみたいなのがあってこういうキャラクターができたんですか？本当にそういう関係なくってことですか？まあこのサンババができたの自体が、はい、いただきガールを、うんうんうん、映画のいただきガールから発生したもので、はい、うん、でまああの中で、セリフのある役の3人のババアが、はい、いただきババア、あのグループを作ったっていう、はい、うん、なるほど、そういうことです。なんかサンババって呼ばれてたんですか？いや言ってたね、石垣さんがそう言ってたよ。そうそう、その時に発症した、うん、もうほんまに3人のババアがあって、うん、あのいじめてたんで、いじめ腐ってそこからサンババっていうのもできたんですね、はい、そこでできて、すごい。で名前の由来はだからもう本来その頂きガールから中で、うん、中で、あ、実際同じ、うん、あのキャストの中の一人が名付け親です。名付け親すごいですよね、うん、そしたら今後そのサンババ劇団のサンババでなんかこうやっていきたいとか今後の目標みたいなのとかってあるんですかね？そうですね、ほら真面目になっちゃった、あら、めっちゃ真面目な、急に真面目、真面目になっちゃった、急に真面目になっちゃった。実は福祉施設、はい、老人施設とかそういうところで、うん、慰問してるんですよ、はい、そしたらおじいちゃんおばあちゃんたちが私たち の、その劇を見て、うん、すごい喜ぶんですね、うん、見にも行けないし、うん、またこのコロナ禍でね、うん、なかなか難しいところでそこに行くと喜ばれるので、うん、その慰問を中心に、それからパーティーとかに呼ばれたらその人の脚本をね、うん、人生の脚本を演じるとか、うん、そういうね、このコロナ禍が収まったらそういう、みんなを元気にするような活動をしていきたい、うん、でちゅーでちゅーでちゅーらしいですすごい。でも本当にそれすごく尊敬してますね。なんかおじいちゃんとかおばあちゃんとかってやっぱ施設とかに、老人ホームとかもそうですけど、うん、いたらもうずっと毎日が同じ生活をしとったりとかで、うん、やっぱりその毎日同じ生活することによってもう季節がわからんくなったりとか、うん、時間がわからんくなったりする中で、そういう一つね、こうそういう劇みたいなのを見たらこう脳が活性されるというか、うんうん、すごい昔に戻る気がして、うん、すごくいいことだと思いますね。引っ張りだこになりますように。もし今ここで福祉施設の方が、はい、YouTube もラジオも聞いて、ぜひ来てほしいっていう風になった時に、はい、うん、どこに連絡したらいいとかってあるんですかね？劇団サンババを、引いてもらったらいいのかな。劇団さん、うん、検索してもらったら出てくるかな、うんうんうん、はい、私の携帯でもいいですけど あるそうですけど劇団さんババで皆さんぜひ検索してみてください。はい、はいはい、ということで、まあ、次回がなんかちょっと今回日本設定あるらしくて、次回がなんかどうやら劇を見せていただけるるというのをチラッと耳にしたんですけど。え、そうですか。そしたら次回に向けて、次回ね、チラッとまたやる。ちょっと変身、まだまだ次回は変身見せます。あら、いや、れいこさん弾けてますね。あれ、いっちゃいでちたね。いっちゃいでちゅうすごい皆さん、なので次回のちょっとあらすじみたいなんてこっそり教えてもらうことってできますか？どういう内容です？ちょっと、まあ、気持ち、こういうお掃除のものですからね、地味にお仕事しますよ。なるほど、ちょっと怪しいですね怪しくない皆さん、次回2本目もありますので、よかったらぜひ YouTube サブカルドを見て、ラジオをお聞きの方はね、ちょっとね、映像とか見えにくいと思うので、ぜひサブカルドの方でも見ていただけたらなと思います。はい、ということで本日は劇団サンババの翔子さん、恵子さん、れいこさんにお越しいただきました。以上、サブカルドンでした。バイバーイ。バイバーイ。ありがとう。